名詞です。関係代名詞、まず主格。関係代名詞やるときは、まず訳文ね。日本語の文の方に先行詞を四角で囲んで、先行詞って言っても、先生が先行詞だけど、先行詞っていうのは先に出てきてるってことね。違う意味ではないよ。そして、その先生を説明している言葉が必ず後に、つくわけだ。英語でいくと後につく。ってことは、日本語では私の家のそばに住んでいる先生が、説明しているどんな先生か、そして先生。ね、この線を引いて四角で囲んで英語にするとき気をつけるのは、四角で囲んでいるのが出てくるまでは線を引いてるとこは一切訳してはいけません。ってことはつまり、スミスさんは先生ですが、まずあって、先生の後に私の家のそばに住んでいるが来る、説明が来る。つまりこういうの後ろから訳してるから、こう置修飾ですね。はい、スミスさん、私の家のそばに住んでます。ね、つまり、ミスター・スミス・イズ・ア・ティーチャーをまず書いてから、はい、その説明を、私の家のそばに住んでいる、ね、ここに、後ろにくっつけなさいってことだよ。ね、だから、私の家のそばに住んでいるを先に訳しちゃ、ね、英語に訳しちゃダメだよってことね。うん、謎はすべて解けた。はい。そして、これは去年作られた映画です。つまり、先行詞は映画だから、映画が出てくるまでは去年作られたは置いといてとね。つまり、これは映画です。This is a movie。そして、去年作られた、それは去年作られましたっていう形で、Which was made last year と。ね。真っ白に燃え尽きたぜ。はい、彼は英語を話すことのできる生徒です。生徒が先行詞で英語を話すことができると。彼は生徒ですという英語を書いて、生徒の後に英語を話すことができるを英語にしてくっつければいい。He is a student 書いておいて、スチューデントの後に Who can speak English と。ね。おお、意外に英語を話せるんだね。詳しい。これは10時出発の列車です。はい、これは列車です。This is a train。ね、で、10時出発。それは10時に出発する。Which leaves at 10と。車は10時出発。はい、眠り続けるよ。うまい。あなたに会いに来た少年はケンです。はい。少年ね、少年を書いてからあなたに会いに来た。彼はあなたに会いに来た。Who came to see you と。そして、is Ken。これなんて結構後ろにつけがちだけどさ、英語にした時にあなたに会いに来た少年は Ken ですだけど、単純に少年は Ken ですの文の The boy is Ken っていう英語の boy の後ろにこれが入るので、それでここの間がね、ザ・ボーイとイズの間がこう、この間に入れるパターンね。これ結構間違いやすいから気をつけよう。間に入れるときは気をつけましょう。